おはようございまっちょ、フォルテです。シャキーン。僕、ショパンムキムキデビューコンサートを行います。その曲目はデビュー CD でもあるコンフォークの曲目全部いくぞ。よいしょ、よし頑張りますよ。それプラス船歌、やっと皆さんのね舞台に持っていける船歌を頑張って弾こうと思います。その曲目を説明します。ショパンエチュード10の1番、スケルトン2番、ノクターン2番、英雄ポルネーツ、子犬のワルツ、バラード1番。もうね、ショパンの有名ところ全部詰まってます。プラス船歌を頑張って弾こうと思ってます。僕としてもコンサートでどんどんね、いい演奏をしていて成長していきたいと思ってますので、まあこの CD 曲ではちょっと我慢できずに船歌っていうのを入れさせていただきましたが、ぜひとも皆さんね聞いてみてください。まあぜひともこの CD との違いを楽しんでもらえたらなと思います。圧倒的に生の緊張感のある音、まあ CD だったらね、まあうまくいかなかったらもう一度撮り直しっていうのはできるんですけども、まあそれで詰まった最高傑作が CD なんですけども、生コンサートっていうのはやっぱりその一発勝負の皆さんに見られてる、この手プルプルしてるまで全部見える、しくったらもう俺おしまいかもっていうような緊張感の中で弾けるような、素晴らしい配信となってます。前回やったホールと同じデバントホールっていうね、まあ素晴らしいホールでやるんですけども、前回のオンラインコンサートではヤマハのフルコンサートピアノを使いました。今回は河合のフルコンサートピアノを使おうと思います。前回のねコンサート見ていただいた方、ヤマハと河合の何が違うかまで楽しんでもらえたらなと思います。そして CD を持ってる方は、あの CD の音源と何が違うんだろう、緊張してるな、うん楽しい楽しいっていうね、楽しんでもらえたらなと思います。このコンフォーコの CD の中にフォルテスペシャルトークっていうね、曲目を追加してるんですけど、もちろんそのコンサートでもフォルテスペシャルトークはございます。はい、コンサートの合間に説明をさせていただきます。曲目とかの楽しいスペシャルトークです。はい、というわけでね、まあ、今回の曲目はもうショパンを中心としたもう超ムキムキコンサートになってます。名前はショパンムキムキデビューコンサート。ショパンはムキムキのデビューではございません。僕がムキムキでショパンの曲をムキムキがデビューして弾くよと、ムキムキデビューなんかいろいろ多くなってパニックになっちゃったと思うんですけども、はい、皆さん情報整理するために概要欄からちゃんとねリンク飛んでホームページにちゃんと書いてありますので、ちゃんと説明読んでください。皆さんにお願いするスタイルですよ。というわけで公演日3月13日6時半です。しかも心配ご無用、アーカイブ配信がございます。ですので当日生タイムで見れない方でも後から見ることができるんですね。そして次回でも見ることができます、そのアーカイブ期間でしたら。そしてチケットの販売日程は今月の2月27日朝10時から販売開始となります。ぜひとも土曜日の朝皆さんチェックお願いします。去年ねこの CD を持ってコンサートツアーを回る予定で、ショパンバラードをいろんなホールで弾ける予定で、結局封印してしまったおしゃべりムキムキコンサート in 〇〇、いろんな場所でやらせていただく予定だったコンサートを、まあ、コロナで中止にしてショパンバラードがデビューできずに CD の中で収めてしまうというね事件を起こしたんですけども、今回のこのショパンムキムキデビューコンサートでついに開封していきたいなと思いますので、ぜひとも持っている方はこうやってね見てください。こうやって見とったら邪魔だから置いてね。まあ全部の曲思い入れあるんですけど、 CD の収めた曲っていうのは思い入れが激しいんですよ。その激しい曲目しか入ってないコンサート、よろしくお願いいたします。というわけで皆さんぜひ会場でお会いしましょう。オンライン上の会場です。ここまで見てくれてありがとうございます。よければチャンネル登録お願いいたします。というわけで皆さんバイバイ。見てくれてありがとね。よければグッドボタン押してて、なんならチャンネル登録してね。ゴリマッチョ、ウソマッチョ、マッチョマッチョマッスルボーイ、マッチョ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 。